ってしまったのでしょうか。なんでこれ作ったんですか、こんなにいっぱい。頼まれるんですよね。何ヶ月だっけ？まだ1ヶ月経ってないよ。一応何が？生まれてからまだそれは分かんない。きっと開店当初は何歳なの普通の居酒屋でサワーも5種類赤ちゃんだよね。しかしまだ赤ちゃんだ特徴がなく悩んでいたという店主。そんなある日、赤ちゃんじゃないでしょ。赤ちゃんだよ。教えることを合わせた面白サワーを出してみたところ、たちまち評判に。すると他のお客からも次々と面白サワーの提案が。断ることができず、気がつけばこんな数になったといいます。このお酒の数は、これ野菜茶の数ということですね。ポンキポンキみんなで飲みますか。自分ビール飲んでるよ。ポンキおいおい。しっかりビール飲んでる。You wanna eat? He's conscious. He doesn't want to be taken. Smile. Look at the mouth.